何吸ってるの掃除機吸引音クイズ。わーこんにちは、畑水もです。黒つばめです。ラズです。わーつうわけで今回は掃除機の吸引音クイズということで、今から皆さんに動画を見てもらいます。で、クイズ形式になってるので、ざっくり言うと何吸ってっか当ててもらうというクイズでございます。はい。なるほど。で、全4問ございまして、つばめさん、ラズさん、回答数、正解数が多かった方に、商品がなんと、なんと、はい、商品が何がいい？何もらえるの？商品何がいい？何もらえんの？お酒がいい。お酒か。VR 機器欲しいな。VR 機器高いな。スイッチもいいよ。いや、急に3000円ぐらい。もう何かがはい、何かが特に決まってないのであれば下手すると天城風の可能性ありますけどはい、じゃあ本気でやってください。本当3000円の天城風かけて、3000円天城風なんね。もう天城風でいきましょう。まず第1問からやっていきましょう。この映像僕がね、僕がとにかく面白いと思っているので、じゃあVTR どうぞ。ボスって言ったけどはいこれってことはね、スポンジだと思うな。わかんないけど、私はスポンジじゃないと思うな。スポンジではない。なるほど。スポって、だってスポって言ったからスポンジ。そんな単純に擬音がそのまま。なるほど。掃除機でさ、ベッドの下をさ掃除するじゃない？はい。その時にさ、なぜかさ下にさ片方なくした靴下とかある時あるじゃない？ないけど。あんまりないけど。ないけど。あったとして、はい。あってスーってスポって言ったからさ、その時に私大体音が今のは同じかなと思って、なるほど。私は C の靴下と思います。なるほど。つばめさんはじゃあ C 靴下で。 C の靴下。はい。ラズさんはどうしますか？正直なんかね、ちょっと絵が面白くてあんまり音聞いてなかったんだけどいや、なんかスポンジだと軽すぎる音が。ああ、なるほど。スポンジにしてはスポンジが重いと。スポンジほど軽くなかった気がするからでもマフラーほどでっかくはなさそうだから、でちょっとつばめちゃんとはちょっと違う回答にして A の手袋かな。はい、ではつばめさんが C 靴下、ラズさんが A 手袋というわけで、正解 VTR を見ていきましょう。流れるかな？正解 VTR お、ほら靴下だ。ほら、実体験強しほら靴下というわけで、はい、答えは靴下でした。実体験強いな。実体験は強いでしょ。可愛かったでしょ、靴下。ほらこれ。可愛かった。思ったより可愛かったわ。ほら、猫？犬？犬か。犬だ、犬ですね。犬です。イタチじゃないの。犬だよ。イタチの靴下。イタチ靴下になっちゃったの。はい、では次の問題に参りましょう。はい。じゃあ次の問題、第2問 VTR どうぞ。ででん。なんか痛そう。すごい。なるほどな。はい。綿棒じゃないっしょ。綿棒、金属っぽい音したからね。痛そうだったよね。なるほど。痛そう。綿棒ではなさそう。私も分かった。決めた。お、マジ？じゃあ迷ってるラズさんから言ってみましょうか。じゃあ C のクリップで。クリップ。はい。痛そうだからね。ちなみに今回の映像は僕が雇った人間が撮ってます。はい。それもヒントになるかな。ヒントになるの？それヒントになるの？ヒントになるの？どこがヒントになるの？ならないかな。ならないか。
つばめさんどうですか？私はね、音がちっちゃいからね、ホッチキスのシーンと思う。B。おー、B。分かれましたね。はい、分かれました。では答えを見ていきましょう。いきます。はい、どうだ。正解。VTR。正解は、おー、クリップだった。これはクリップじゃないですか。めっちゃ上から振ってる。詰まってない、詰まってない。詰まってない。でもハテナがね、分散してんだとは思ってたの。吸い切れなかったらしいですね。なんかうまく吸い切れねえなと思いましたね、これね。では、第3問、VTR、スタート。ででん。宝いくね。すっごい音したよ。何詰まったよ。詰まったよ。おほー。なんかっていうかなんかなんか破片見えなかった。破片が散らばったよね。破片見えなかった。あの破片がさ吸い込んだ物体の一部だったらキーボールな気するんだけどさ、でも音的にスライムかなと思うんだよね。なんかだってすごいズズズってズズズズって言ったもんね。そうそうそう。なんかズズズって言ったもん。ズズズズズみたいな感じで言ったもんね。この映像僕のツボなんですよ。スライムかな。スライムっぽい。さっきラズさん言ったからつばめさんからいきますか。はい。難しいな。でもスライムだったらあんな破片ないじゃない。破片はないね。あの破片なんだと思ったら私はね C のスポンジと思う。スポンジか。なるほど。じゃあラズさんどうですか？僕はスライムかな。なるほど、スライムでいきますか。じゃあ正解見ていきましょう。はい。おこれはこれスライム。これはスライム？形がオウムみたいな。なんかズズズズズズズって歩く感じが。本当はね、人間さんもスポンってこう吸われてどっかにくっつくかなと思ってたらしいんですよ。いざ吸ってみたらすげえゆっくり吸われて、もうめちゃ笑い声がさ、これ僕がカットしてるんですけど、この後にめちゃくちゃ人間さんの笑い声が入ってますね。なるほどな。人間さんの笑い声がね。めちゃくちゃ入ってます。はい、ということでスライムでした。はい。では第4問の第4問の VTR スタート。なんで一回フェイントかけたの？揺れてない。ダメじゃん。ちょっと待って。待って。答えよ。選択肢がおかしいけど。選択肢おかしいよ。はい。A ウミガメ、B クジラ、C ゾウ、D キリン。はい。ではどれでございましょう？待って。これマジで？そうですね。ヒントは吸えなかったということは？ということは？いや、サイズによるだろう。そう。サイズによるだろう、すべて。リアルサイズじゃん。だってリアルじゃないじゃん。リアルじゃない。リアルじゃないけど。足が引っかかったとかってこと？おお。かもしんないよ。鋭い。となると、ウミガメかキリンとかが怪しい。決めた。じゃあ決めたラズさんから言ってみましょう。じゃあキリンで。キリン。はい、ラズさん、キリン。一番引っかかりそうだから。 D のキリンですね。はい。つばめさんは？私はウミガメ。ウミガメ、 A のウミガメですね。では正解見ていきましょう。どうなってたの？ VTR。ウミガメじゃないですか。こんな大きさだったの？
吸えると思ったんですよね多分。小さいしね。人間さんも吸えるかなって。そういうことだったのね。行けばよかったよね、ここ。スルンって行けばよかったのが、そうそう、ペコンって言っちゃったから。完全に吸えると思ってたんですよね、人間さんは。なるほどね。この大きさだったらとね。そうそう、そしたら、あれ嘘でしょあれってなったというのが、情報できてますね。吸った後のカランカランっていうのを想像してたわけね。そうそう、吸って、これ、サイクロン式なので、そこに、ウミガメがぐるぐる回るっていう絵を見せたかったらしいんですけど、まさかの、入り口で引っかかるという。引っかかってしまって、侵入禁止されてしまったと。2対2で、同点同点はどうなの？エクストラステージ用意してません。ないんかい。想定してなかったのか。いや、どっちかがどっちかがもうボロボロに間違って2、3問誰かが当てていけるかなって思ってて、どうしよう。なんか綺麗に1問ずつ当てたよね。どうしよう。じゃあ、どうしよう。1500円ずつ天岐阜プレゼント。仲良く1500円ずつ。まさかの引き分けっすね。まさかのね、衝撃だったね。ではご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。掃除しようぜ。